マジックカードブリザードジェットを発動。このターンの間フィールド上にいる水属性および超獣属モンスター1体の攻撃力を1500ポイントアップできます。攻撃力 3000！ やるじゃん妹将軍。お忘れ？このフィールドでは枯山水の効果で水属性モンスターの攻撃は無効となることを忘れてませんわ。ブリザードファルコンの効果発動。このカードは攻撃力が元々の攻撃力よりも増えた時相手プレイヤーにその数値分のダメージを与えることができます。